はようございます。新興メタルオールド警備こと笹田と申します。今よいしょ、軽トラックアクティのエンジンのオーバーホール兼チューニングをやってます。エンジン自体の組み立てはエムズモーターズのメカニック種田君にやっていただいております。さて、これが、アクティの免検済みのヘッドですね。バルブコンパウンドとタコ棒でシートのあたりは出してもらいました。でこれが、トゥデイのノーマルヘッドですね。何が違うかっていうと、ホンダビート用のバルブがビッグバルブなんで、それを流用してシートカットをした、それに合わせてポート加工をしたヘッドとなってますと。あれ、こっちか。でこれがね、分かるかな、ちょっと老眼で分かりづらい、見えますかね。いくつ24.5 ぐらいで、こっちがトゥデイのノーマル23で、こっちが21で、20ミリということでビッグバルブになってます。でそれに合わせて、こっちが16ミリ、こっちが18.8ぐらいかな、約19ぐらいですかね、まで広げてあります。で、まあバルブがビッグな分重くなってますから、バルブスプリングもビート用を使わなければならないと。ただ、カムシャフトはビートのカムシャフトを使うわけではなく、トゥデイ用を選択しました。トゥデイ用でもキャブ車とインジェクション車があって、インジェクションの方がハイカムなんですけど、それにしないで、キャブ車のほんのちょっとだけインテークだけがちょっとハイカムっていうタイプを選びました。昔トゥデイにそのトゥデイのキャブ車にインジェクションのハイカムを入れたことあるんですけど、それはそれですごく回って速かったんですが、これポート加工、ビッグバルブしてポート加工してある分、その分もハイカムと同じ効果が全域にあるわけですよね。であるならば、その時のハイカムにしたトゥデイと同じくらいの上の伸びで良ければ、ハイカムにしないで、ハイカムっていうのは要はインジェクションのやつにしないでポート加工とビッグバルブ、これだったら多分ピークパワーは同じぐらい出るんじゃないのかと。で軽トラックなんてそんなピーキーにもできないしということで、これがキャブ車のトゥデイのカムシャフトなんですけど、後で写真あげますが、形状、長さと形状が違うんで、ここは切ってですね、ここはサンダーで手彫りして、よし、あ、こっちがアクティトラックで、こっちがトゥデイと使えるように加工してありますと。
で、デスビは、デスビだけの動画も撮りましたが、このスプリングですね。ここにスプリングが入ってて、この遠心ガバナっていうのがね、こう開くんですけど、じゃあ片手じゃちょっとね、やりづらいですね。わかるかな、この、全然映んない。遠心ガバナのスプリングが2本入ってるんですが、片方はゆるゆるですぐ遠心ガバナが効いてしまう、つまり深刻してしまうんで、低回転ではなるべくノッキング防ぎたいんで深刻してほしくないから、バネを2本ともちゃんと効くやつに入れ替えて、ごめんなさい、入れ替えたのは1本ですね。最初からちゃんと効くのと緩いのがあるんで、その緩い方をちゃんと効く方に変えたと、両方ともね。それで高回転になった時に深刻すると、で深刻する幅は削って広げてありますと、こういう昔ながらの昭和のチューブですね。で、吸気ポートはこう砂落とし程度ですけど、今にも合わせてやってあります。こっちもやってあるんですけど、奥は映んないんでこの程度にして、で、今回面白かったのがこれ、バルブスプリングですね。ビートのバルブを使うんだからビート用のバルブスプリングだって言って買ったの。こっちがエキゾーストという、こっちがインテークです。で、線形が 3.6 ミリ、3.2 ミリですね。で、アクティトラックのバルブスプリングのインテーク、これ 3.2 だったんですね。すると、で、これが、トゥデイか、トゥデイの、インテークですね。ちなみにその品番と当時調べて、キャブ車と、いや、トゥデイのキャブ車と、その インジェクションでカムシャフトが違うんだけど、バルブスプリングの品番は一緒だったような気がします。話戻してですね、この 3.6、 これはもう明らかに硬いです。でもハイカムだなって、強化バルブスプリングになるなと思います。で、こっち 3.2 はですね、これ、柔らかいなと、アクティトラックのインテークと一緒ですからね。このインテークと一緒ってことは、トゥデイのバルブのこの径とアクティ一緒なんで、この重さのものを回すのに対して排気バルブはこっちよりは軽いですからね。それでこのインテークと同じ強化、バルブスプリングを使えば強化になる。これはそりゃそうなんですが、トゥデイ用のインテーク 3.4 なわけですよ。じゃあこれをエキゾーストに使った方がよくねと、せっかく買いましたけど、そうすると 3.4 の 3.6 と、そうすると、バランス的にはそのサージング限界がインテークよりはエキゾーストの方が上がるというふうになるはずなんですが、ですね、このインテークっていうのはピストンがこう下がりながら開いていくものです。で、排気っていうのは爆発して排気でピストンが上に上がってきながらこう開いていくものです。ということで排気の方は絶対にサージングしたくないんだけど、インテークは多少サージングしても大丈夫と、その特性を利用して L型チューンというのはですね、昔の日産の、ハコスカとかですね、 30Z とかにも乗っかってた直列6気筒の L 型のことなんですけど、 L 型でドラッグレースやってる人たちがですね、聞いただけですけど、
ハイカムのさらにその上、カム音でバルブを飛ばすっていう、こうやっていう荒技を使ってるらしいんですね。そのカムシャフト以上に急激な立ち上がりのカムを作ることによってポーンって飛んじゃうって言うんですよ。バルブスプリングを押し出して、でもピストンは下に下がってるんで全然当たらないから、その分たくさん開く分だけ吸気が入って速くなるという、しかし耐久性は著しく悪いんですが、まあ、そんな荒技を使っている猛者がいると聞いたことがあります。つまりインテークは飛んでもいいと、サージングしてもいいと、もうこっちのエキゾーストだけはそれはダメですよと。そういう意味ではこっちの 3.2 ではなく 3.4 をエキゾーストに使って、まあ、3.6 はまあ当然あのバランス的にはトゥデイの、あ、ごめん、ビートのバルブスプリングとビートの、バルブ、これはバランスが取れるはずですという感じです。まあ、とりあえず今この辺なんで、組み上がったらどうなるかとても楽しみです。